りはめちゃくちゃ大事なんですよ。これでテーランの隙間とかみんな決まってくる。はいはいはい、バンパーもね、なんかこれ仮止めな。仮止め。はいはいはい。結構あれやな。持たなあかんよね。そうそうそう、結局持たなあかん。うわ、すげえ。あんまりですね。おお、もうグニュってナゲット。そうですよ。やば。3枚だろうが関係ないですね、こいつ。でまたあれしたから1個上げたから。あ、電圧。18ですよ。おお。これはすごいな。配信やな。綺麗。すごい。綺麗けどしんどい。しんどい。関係ないですね。スーパープント恐るべしや。すごい。うん、素晴らしい。素晴らしいです。ただ重いっていう。まだね、ちょっとマシだけど。ここはでかいっすよ。ここは。うわ、やばいやばい。すごいな。やってますね。すごいわ。ここあります？ありますあります。あ、こっちがめくれてない。こっちはめくれてる。ベルさん、ベルさん。違う違う。すごい。ギュッて分かるんでね。わかります。おお。気持ちよくいったね。
車に見える確かにここもどんがらでしたもんね。値段もするんだね。うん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 。これでとりあえず安いから熱いにしますわ。じゃないと今の状態でつけれない。そんなわけで大たらもつけますよ。すごいわ。やばいですよこれ。ナゲットがきっちり出てるんで。すごいわ。もう色塗ったら綺麗ですよね。うんうんうん。自然な形でピッチし直ってるっていう感じです。止めてない。よっしゃ。とりあえずこれぐらいできてるから。もうこれもさ、入れ込めてほしいからね。こんなになってるから、一緒にこんなに。とりあえずこれで一回ちょっと、あれですわ、リアフィンダーの段取りしますわ。うんうん、了解です。はい。はい、そのです。片付けは、よいしょ、翌日です。あれどこ行った間違えた。あった。相変わらず BIC 忙しいんでいろいろやりながらの作業なので、付きっきりの時間は1日半ぐらいかなというところで、とりあえずちょっと会話が少なかったんでずっと喋っていこうかなと思います。とりあえずインナーというかアウター内側の位置が決まったんで、ちょっと入らんところの電気圧と補強と両方やから。はいはいはい、このアームが入らないところをこのアーク溶接使って補強もあるんでね。補強という意味で2つの意味で今からめっちゃ綺麗。気持ちいい。
電圧上げてるんですか？うん。棒の量に対して溶け込みが少ないですね、この音楽あ溶け込み見ながらやってるんですね。調節してるんですよ。アウターパネル、最後の見える部分ですね、パネル。これがほんまに最後塗装したら元通りになるスーパークール